皆さんこんにちは。多摩コンサートパーカッションサポーティングアーティストの村山亮介です。今回はクラシックで使用される、バウンドを利用したクローズドロールを、練習する方法をお見せしたいと思います。はい、それでは改めてバチの持ち方を確認してみましょう。バウンドを利用して打つ打ち方ですから、バチが最も跳ねる手前から3分の1ぐらいのところを親指と人差し指でつまみます。私はバットエンドが母指球と小指球の間に来るようにしています。もちろんバットエンドが小指の方にずれて回転を使って打つ打ち方もありますが、私はこのように縦に持っています。そして腕の振りの延長上で最も手首が柔軟に動く角度を利用して打っています。クローズドロールはおそらくほとんどの人が才能と思いつきで、ピアニッシモからメゾフォルテぐらいまでの音量は簡単にできるようになるでしょう。ところがメゾフォルテ以上のフォルテ、あるいはフォルテッシモ、特に座面の真ん中あたりでトレモロをしようとすると技術が追いつかずうまくいかないということが多いのではないでしょうか。今回は特にその部分に特化して練習する方法をお見せしたいと思います。はい、それでは実際にバウンドをやってみましょう。この時注意すべきことは、前腕と手の甲がほぼ一直線になっているということです。振り上げたとき、手首を折ってしまうと、最初の音が強くなりすぎてしまいます。こうならないために、前腕と手の甲がほぼ一直線上になるように、そしてバウンドが均一に並ぶように、手の甲を水平方向からやや下に、行くような感じで工夫しながらバウンドを維持していきます。はい、それでは具体的に練習に入っていきましょう。バウンドをさせますが、バウンド主に聞くべきなのは最初の3回です。タタタタタタ、その後はドゥグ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 なってしまいますが、そこはそんなに注意深く聞く必要はありません。最初右から始めますので、右で3連符タタタ、次の3連符の頭に左の球が入るように工夫しながら打ってみましょう。実際はタタタタタタというようになります。それではやってみます。同じように左からもやってみましょう。もうお気づきだと思いますが、クローズドロールというのは左右の手が同時に叩いている瞬間があるのですね。それゆえに右のトレモロと左のトレモロが途切れない、そういうところを工夫するのがクローズドロールです。皆さんは2回右左、あるいは左右ができたでしょうか。次に挑戦するのは右左右、左右左、3回ずつやってみましょう。3回ずつの連続技ができるようになったでしょうか。ここまで来ればほぼもうできたも同然です。あとはこの3回ずつの間隔をどんどん狭めていけばほぼ完成と言えるでしょう。それではやってみます。
それでは実際に響き線を入れてやってみましょう。あるいはフォルテッシモの部分がどうなっているかということはもう皆さんお分かりいただいたと思います。たくさんバウンドをさせ、それを左右でつなげていくピアニッシモからメゾフォルテぐらい、それ以上に行こうとするとバチを高く上げないと音量が大きくなりません。そうすると必然的にバウンドの回数を減らしていくのですね。おおよそ3回に1回を打つ、その1回が今度は反対側の手の3回打つ、その最初に重ねていくような感じ、タタタフラタタフラタタフラタタタみたいなものの集合体が実はクローズドロールのフォルテあるいはフォルテッシモのトレモロの正体だったのです。どうぞ皆さんもやってみてください。お見せしたやり方は私のやり方です。このようにはいろいろな他にもやり方がありますので、今回お見せしたものがもしよければどうぞやってみてください。それでは